人気アイドルグループ乃木坂46のメンバーの星野みなみさん。乃木坂46発足当時からのメンバーであり、グループの中でも高い人気を誇っています。そんな星野みなみさんですが、ガードの固いグループの中では珍しく、彼氏との LINE 画像流出やインスタの裏アカウントが特定されたりと噂が絶えない方です。今回はそんな星野みなみさんの歴代彼氏5人と好きなタイプについてまとめました。歴代彼氏1人目は高橋健介さん。ウルトラマン X で主演を務めた経験を持つ、現在26歳の人気俳優です。熱愛の噂のきっかけは高橋健介さん、斉藤飛鳥さん、星野みなみさんらのグループ LINE の画像が流出したことでした。LINE のやり取りの中で高橋健介さんが星野みなみさんのことを、みなみと呼び捨てにしており、親密な関係に見えたことから噂されたようです。さらに、この LINE のやり取りの中で高橋健介さんと斉藤飛鳥さんのメッセージが間髪入れずに送信されていることから、斉藤飛鳥さんと高橋健介さんが一緒にいたのではとも噂され、二股疑惑の浮上してしまいました。ですが、同じ場所にいるなら LINE でのやり取りは必要ないため、二股をしている可能性は低そうです。また、その後星野みなみさんと高橋健介さんの熱愛報道や目撃情報もなかったため、そもそも交際している可能性もかなり低いとみて良さそうです。歴代彼氏2人目は、森本慎太郎さん。昨年1月にデビューを果たしたストーンズのメンバーで、グループとしても個人としても非常に勢いに乗っています。熱愛の噂のきっかけは、篠みなみさんのインスタグラムの裏垢とのやり取りが流出したことでした。その裏垢でのやり取りの中で森本慎太郎さんが星野みなみさんのことを、みなみと親しげに呼んでいたことから、交際が噂されるようになりました。ですがその後スキャンダルや目撃情報は出なかったため、交際していた可能性は低そうです。歴代彼氏3人目は、篠みなみさんがラジオでコメントした方。噂のきっかけは、篠みなみさんのラジオでの発言でした。彼氏のために服装を変えるぜって気持ち、ある、と聞かれた際に、逆。なんか自分の好みに変えちゃうとかよくあ、と発言。この発言だけでは、現在彼氏がいるのかどうかは不明ですが、過去に彼氏がいたことは事実のようですね。歴代彼氏4人目は、江藤美沙さん。乃木坂46の元メンバーで、結成当時から卒業までグループを支え続けた人気メンバーの一人でした。こちらは打って変わって平和なお話。男装した江藤美沙さんと星野みなみさんのプリクラ画像が出回ったというものです。彼氏かと錯覚させてしまうほど男装が似合うなんて本当にすごいですね。歴代彼氏5人目は、4歳年上の会社御曹司。こちらの男性は、高級フルーツのネット販売を行う会社の代表取締役の息子さん。オーストラリアに留学した経験を持ち、英語も堪能なんだそうです。噂のきっかけは、今年9月の週刊文春。高級マンションに一緒に入っていく姿や阿佐ヶ谷での手つなぎデートが報じられました。実際に交際しているのかと週刊文春の記者が質問をしたところ、男性は苦笑いを浮かべて質問に応じず、星野みなみさんは下を向いたまま無言を貫いていたようです。質問を受けている時もずっと腕を組んでいたようなので、交際している可能性は高そうだと言われています。最後に星野みなみさんの好きなタイプを紹介します。黒髪癖毛で、目にかかりそうな前髪の人。肩幅がしっかりしている人。セクシーな声の人。お揃いのアクセサリーをつけてくれる人。西日本の方言を話す人。とても具体的ですね。今回は、乃木坂46、星野みなみさんの歴代彼氏5人と好きなタイプについてまとめました。乃木坂46は、事務所の方針で恋愛禁止となっているわけではなく、暗黙の了解レベルとのこと。今は身の回りが落ち着かない状況かもしれませんが、状況や世間が落ち着き次第、また以前のような活躍を期待したいですね。ご視聴ありがとうございました。コメントを残していただけると嬉しいです。チャンネル登録・高評価もぜひお願いいたします。